皆さん、こんにちは。ブロガーの笠子です。今日はですね、占いの館、魔女メゾン企画ということで、魔女メゾンに所属している、占い師さんの中でですね、水晶を使って、占いというか何かメッセージのようなものを出してくれるというですね、泉ひかり先生に今日はお越しいただきまして、公開鑑定をしてもらうということなんですけど、まずはじめ、僕ね、いろんな占いをしてもらったことあるんですけど、この水晶でって初めてなんですけど、どんな占いなんですか？そうですね、実際にこう占い師のこうイメージとして、こう水晶球にこんな風にね、手を当ててるようなイメージ映像であったり、こうイラストであったりっていうものはよく見かける方も多いんじゃないかなと思うんですが、実際に鑑定に使われている先生っていうのは今すごく少ないんじゃないかなっていうふうにも、私自身も、感じます。で、私がこう水晶球の中に映し出されてくるものっていうのものをそうね、こう例えばなんだけれども、昔の、チャップリンの映画、無声映画っていうんでしょうかね。こう白黒であったりセピア色のような、でまたセリフが、何か喋ってるんだけどこっちには聞こえてこないみたいな、そういう映像が本当にこう映画を見てるようにこうフェードイン、そしてフェードアウトみたいな感じでこう見えてくるんです。時には1枚の写真みたいなものがこう何だろうと思うと、それがパタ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 っとこう、8ミリ映画のように動き出したりだとか、で、またセリフが聞こえてこない音もないんだけども、見ているだけで、じゃあそこにいる人がどういう感情でいるのか、悲しんでいるのか、嬉しいのかとかっていうものがまた伝わってくる。そしてまたそれに合わせてこう言葉みたいなメッセージというようなものもこう聞こえてくるというのかな、感じてくるっていうような、それをただただ、受け取って、そしてこういうのが見えましたよ、聞こえましたよっていうだけでは、なんかちょっとこう分かりづらいかなっていうふうに思いまして、私本当にすごくこう、絵も文字も下手なんですけど、それをこう映し出されたものを、こういうの、こういう世界でしたよっていうふうに、最後に、ちょっと簡単にね、ずっと文字にして、またそれをこう、鑑定に来られた方にはプレゼントさせていただいてるんです。なるほどそうね。なんです。これで、はごめんなさい。で、その絵を、例えばその時受け取ってお家に帰って、なんとなくこう、ぼんやり見ていると、その受け取った方自身が、これはこういうことかなって言わんとしてることを、それぞれがまたその後に自然とメッセージ的なものを受け取れるなんていう感想もこれまでにもたくさんいただいています。へえ、すごい面白い感じです ね。そうですね。だからちょっと占いとはちょっと違うので、時にはピンとこなかったり、例えばこう、こういうの見てください。未来を見てくださいって言われても、例えば今、チャップリンの映画のように、はっきり映るものもあれば、未来っていうのはどうしても見せてもらえない領域であったりとか、もちろん未来どんどん変わっていくから。で、そういう意味では、未来の場合は、こう、影絵のようなシルエット、黒影の人が、それでもね、何か、してるな、みたいな、こう、踊ってるな、そう、なんか歌ってるな、みんなと何かしてるなってことを感じるみたいな、ちょっと見え方が違ってきたりもします。これはズームとか対面じゃなくてもできるもの。できます。じゃあ今のこの、コロナで、なかなかね、対面も行けないっていう方でも全然ズーム鑑定とかでも全然大丈夫っていう。大丈夫です。なるほど。じゃあ早速ですが、ちょっとなんかこう怖いような、面白いような。と楽しみです。カサコさんを占い企画なので。お願いします。ありがとうございます。逆にカサコさん自身から、今こういう状況なんですけどとか、何かこう教えていただければ、それにちなんだメッセージ的なものが見えてきたりもします。なるほどね。僕、今後の仕事ってどんな感じでやってるのかなっていうところがちょっと気になっておりまして、ちょっと未来なのでね、あれですけど、どんな感じなのかなという。わかりました。そしたらですね、ちょっと集中しますので、
私は普通の鑑定の時には、まあ、普通にこの状態なんですが、はい、水晶球霊視をする時にはですね、ベールをかぶります。まあ、かぶらなければ見えないってことではないんですけども、これをすることによって、より水晶球の中にこうスッと入っていく、はい、うん、そしていろんなものを遮断することができるので、ちょっとこんな感じで、はい、失礼いたします。はい。はいはい、では、笠子さん自身、少しゆっくりとですね、深呼吸を何回か繰り返してください。はい、波長を合わせていきます。ではそのままお待ちください。少し 2,3 分時間がいただく場合もあります。ちょっと見えてきたものをちょっと書いていきますね。おお、すごいですね。ですね、なんかちょっと不思議な映像が、ちょっと今画面から見えないかもしれない。ちょっと待っててくださいね。すごいな。こうなんかこうすごい山、高い山みたいなものが見えて、そう見えてきたんですよ。で、でね、受け取った言葉というのかなが、はい、形あるもの、うん、形あるものを型にはめず、はい、うん、ちょっとまず最初になんか面白い映像が見えて、もうなんかこうこんなね、書くかな、すごくこう、はい、面白い山が見えてきて、はい、でまたその下になんだろう、なんかこうまたちっちゃな小山なのかなみたいなものが見えてきてるんですけど、はい、まあ僕は明らかに山かなっていう映像が見えるんですが、はい、下の方は逆にこの白い感じなんですよ、あの白浜なのかで、なんとなくこっちの方にはまたこう海なのか湖が見えるような、そういうこう自然の中のものが見えてきたんですね。はい、なんかすごくそのやっぱりこれからも自然の中で、まあ、何かをこう受け取る、何かこう自分が今後どうしていこうかなとか、ちょっとこう自分自身に戻る時間を作りたい時も、やはりこう自然、山があったり、じゃあ海があったり、そういう景色のいいところに行くっていうことと、また見えてきたのとほぼ同時に受け取った言葉が、この形あるものを型にはめず、まあ、型にはめないで、そしてそこからどんなものがこう飛び出していくのか、また入ってくるのかみたいな言葉をまたこう受け取りました。もうこれも最初に映像がいっぱい出てくるパターンもあれば、文字、あの文章しか出てこない、言葉しか出てこない場合もあるんだけれども、あの場合は、うん、何かこう同時にいろんなことがこう映像とともに言葉がこう出てきたっていう、うん、それが笠子さんのなんかこう、はい、水晶球霊視でした。面白いですね。なんとなく見えてくるまでに、私水晶球がこう丸いからなのかなと思ったんですが、まあ、まさに本当にこう水晶球の中にこう丸いファインダーっていうのかしらの中にこの世界がわーっとこう出てきたんですよ。なんかすごくそのファインダー越しにまた見ているようなもので、でまた今この山とちょっと自然には見えないような答えなんだけども、逆にね、何かこうここから飛び出していくようなポップコーンが弾けるような感じで、ポンポンポンっていろんなものがこう弾けて飛んでいくんだけど、それがすごくあまりにも早すぎて、私には何が飛んでってるんだってが分からないぐらい早かったんです。
目が追いつかないみたいな、そうなのできっとこう風子さんの中でもこうふっと思ったらすぐそれを、まあ、インプットしたらすぐアウトプットとか、また新しいものをキャッチしたらもうすぐそれを試してみたりとか、そしていろいろな情報を必要としている方たちにまたそれをいい意味でこう投げるというのかな、でそれをまた向こう側でパッとこうキャッチする方たちがいるんじゃないか、そこでやはりまず自分自身がいろいろなものをこう形あるものを型にはめない、はめてしまう、それがすっぽりはまってしまって、それがいかにももう完成体みたいになってしまうから、なんかそう完成体ではなくここからまたいろんなものがさらに変化していくっていうことをとてもすごくこう興味深くこう楽しみに、自分から飛び出したものがどう変わり変わってまた自分のもとに戻ってくるんだろうかみたいな、なんかそういったことがまた今後のこれからも、テーマなんじゃないかなっていうものを受け取りました。すごいですね。面白いですね。なんか変てこりんな。いや、なんかイメージが分かりやすいですよね。こういう山があって、ね。そう、山があってって言って、そうなんですよ。で山もこう外にこの文字を書かせようとするときと、この中に書かせようとするときとってやっぱりそれもその時によって違うんですよ。へえ。そう。面白いですよね。自分でも。そう。すごいですね。それも全部なんかこうもう書くときはほとんどもう自動式みたいな感じで、てかサラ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 っと動くんですね。はい。なんか私ちょっと筆ペンを使ってるんですけど、それもやっぱり意味があるんですよ。普通のボールペンとかマジックだとサラサラサラっとこう自動に手が動かないんですね。ああ、なるほどね。この辺も自分の中で、ああこういうふうにした方が自然とこう受け取ったことを伝えできるかなっていうふうに。なるほど。ありがとうございます。とんでもないです。なんかあとあれですかね、もしかしたら未来ともう一つなんか過去とかもなんかあれした方がちょっとこのどんな観点なのかが分かるんですけど、まあ、未来だけでもいいのかな。過去もじゃあ逆に違うパターンで見てみますか。そう、まあ特に過去別に見てほしくないんですけど、なんかね、まあ、そう言われててもなんか過去が出てくるとは限らないんですけどね。はい。なんかね、未来とはまた違って何か、ね、出てくるのであれば、じゃあやってみましょうか。はい、ありがとうございます。はい、過去からのヒントみたいな、何なんでしょうね。あ、そうですね、そういうのだとありがたいですね。わかりました。じゃあ改めてちょっと今度は過去に合わせていきますね。はい、風子さんの過去に、はい、はい、じゃあまた、はい、じゃあまた集中していきます。はい、お待ちください。小学5年生ぐらいの雰囲気かな。はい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 。かそこさんらしい男の子が、はい、こう本とか好きでした？そうですね。割と好きだ。いつだったかな、いつだったからか好きになったはずですね。私は本当に絵が下手。でその 本って本棚にこう普通こう縦に入れるんだけど、はい、何かすごくその本をこう横にして
ちょっと待ってくださいね。もう恥ずかしい。本当に絵が下手くそ。まず先に絵見せちゃいます。変な絵を。なるほど。本って普通立てて入れるじゃないですか。はい、そこをなぜかこう山積みにしているような姿が見えていたんですよ。はい、でこれが正直見えてくる前に何かしゃがんでこう石ころか何かを拾って手に取って見ている映像を見えてきたんです。で多分何か石ころなのか何かわからないんだけど何か拾ったり手にしたものがこれ何なんだろうみたいなものを一生懸命こう百科事典みたいなもので調べて、だから何だろうっていう疑問を人に聞く前にまず自分でこう探し出す、答えを自分なりに見つけ出す、でそれでもさらにわからない時にすいません先生みたいにこう周りの大人たちにいろいろなことを聞いたり情報を教えてもらったりしてきている、そんな、まあ、小学生の男の子の笠子さんらしい姿が見えてきました。へえ、すごく、なんか疑問に思うことを何だろう、疑問に思うことをなんかむしろこう楽しんでるみたいな、自分がわからないことをすごくこうなんか面白いって、またじゃあこれ調べてみよう、何なんだろうっていうふうにすごくこう興味を、持って、ちょっとお勉強っぽいんだけど本人からするとこれも一つの遊びみたいな、そういうな、ね、自分なりの、答えの導き出し方っていうのは、こういう小さな頃の経験から来られているのかなっていうのを感じ取りました。すごいですね。なんか未来よりよりこう具体的な絵ですね。あ、そうですね。本も横になってるとかね。そうなんですよ。そう。その前にはこう本当にこうしゃがんで拾って何だろうっていうものもあったりして、そう。で、そしたと思ったら急に本を読み始めて、で、こう自由ですよね、本当に。読んだらそこに置いて、置いて、置いてって違うで積んで積んで積んで。でそこ引っ張り出してみたいなことをして、だからいろいろなこう引き出しがあったり、引っ張り方、答えの導き方っていうのを、こんな風にこう自然と身につけられてきたのかなっていうのが見えました。いやー面白いですね、ありがとうございます。ね、全然違いますよね。ね、すごいですね、やっぱり。抽象的なね、そう。なるほど。じゃあ普段はこんな感じでこんなこと聞きたいですって言って見て、はい。また何か見てほしいですって言ったら見てみたいな感じでやっていくって感じ。そうですそうです。はい。なるほどね。はい。ご相談内容によっては推奨級レシ使わないでも直接レシで見てしまったりとか。なのでこうよく言うその霊視と水晶球霊視っていうものはやはりこう 見え方が違うんですよ。なるほど、ね、なので、はい、そう水晶球霊視にの ご相談、見てほしいメッセージが欲しい方はもちろん水晶球霊視でも、はい、とまた普通の霊視と合わせて確認なんかもさせてもらうこともあります。なるほどね。普段はどちらでこう鑑定をされてるんですか？占い館魔女メゾン、毎週火曜日が、浦安にある西友浦安店占い館、で水曜日が松戸西友常盤平の占い館で、木曜日が、埼玉県の富士見野市の方にある西友上福岡店の占い館、そして第1、第3の土日が水戸占いの館。ほう、はい、そして3ヶ月に一度の、特別出演という形で、西東京市ひばりが丘の声優ひばりが丘店の占い館に出演しています。はい、で、対面鑑定だけではなくて電話占いベルニの方にも夜待機して、占い館の出演が終わって急いで帰ってきて、次は電話鑑定みたいにやる、お仕事もさせていただいたりもしています。あ、なるほどね、はい、じゃあ結構あれですね、対面でお会いして
ね、その浦安とか松戸とか、はい、上福岡とかね、はい、あと水戸とかね、はい、うん、ひばりが丘にもね行ってますし、でまたその対面鑑定に来れなかった方とか、ちょっと予約をいただかないと、結構もう本当にオープンからクローズまでもう目いっぱい入ってる時とかも結構、特に埼玉の上福岡店の方は毎週そんな感じなので、うん、はい、うん、だから予約取れなかった方とかで、また夜こう眠れなくなっちゃったとか、もう緊急事態のこうお悩みとか、うん、そういった方がまたベルニの方にお電話をいただくこともありますし、もちろん遠方の方がお電話いただいたりってこともしてます。なるほどね。はい、うん、そう、うん、また水晶球、ごめんなさい、霊視の方のコンテンツもあるんですよ、はい、ヤフー占いさんだとか楽天占いとかで、はい、え、無料でちょっとお試しで占ったらすごくそれも当たってましたっていう風によく感想もいただくので、もしよかったらちょっとお時間ある時に遊んでもらえるといいかなと。それは泉先生のアメブロのところからヤフーのところをたどれましたっけね、確かね。あ、はい、リンクも貼っております。あ、うん、はいはい、じゃあ興味のある方はブログと、うんうんうん、ツイッターとかを見てもらうと、いつどこに出てて、出てるそうです、今空いてます、はい、今日は予約いっぱいですとか空いてますっていうような情報も、うんうん、はい、ツイッター投稿しておりますので。なるほど、うんうん、ちなみに今だとどんな悩みとか、どんな方が来られる方は割と多いですか？そうですね、私のお客様は、まあ正直言って年齢層も幅広く、うんうんうん、もちろんさまざまな恋愛、うんうん、片思いであったり、こう、ね、うん、誰にも言えないような秘密の恋愛であったりとか、うん、またこうママ友問題であったりとか、うん、まあ、人間関係 ね、そう、お仕事の人間関係ももちろんそうだし、うん、もう切るに切れないこの義理の関係の人間関係であったりだとか、うんうん、こう人生について悩まれている方なども、はい、いらっしゃいますね。なるほどね。うんうん、じゃあやっぱり本当に、ね、なんていうか、もう具体的にもう解決したい人間関係の問題があるみたいな方も結構多いって感じですね。あ、いらっしゃいます。はい。ね、いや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 、面白い。いや、初めてでしたね、これは。すごいですね。うんうん、それは、ちなみに誰が買っても見れるもんじゃないですもんね、これね。いや、水晶球霊視に関しては、はい、これは見る技術なので、はい、これは本当にもう諦めずに、もう見るっていう、うん、練習をしていければ、うんうん、まあ、見え方は、うん、やっぱり人さまざま。から色が見えてくる人もいれば、なんかこう象徴的にお月様が見えてきたとか、でお月様も満月もあれば三ヶ月もあったりとか、雲に隠れてるようなおぼろ月夜があってみたりとか、でまたそこで何を感じ取るのかみたいに読まわれる方もいらっしゃると思うし、うん、そうですね、私の場合はたまたま子供の時からこの見る見方を遊びながら身につけてたっていうのがあるんですよ。そう。で、私は教えていただいた時に、あれこれって見方だよねと思ってやったら割と早くに見えて、でも、うん、それでももういっぱい練習しました。じゃあ割とちっちゃい時からやってましたね。不思議な子だったので。すごいですね、もうちっちゃい時からこの水晶球をね。うん、小さい頃はね、はい、こう逆にこうか壁とか、うん、こうあとはそのやっぱりお水、うんうん、池とかそういうところにじーっと見てたりとか、うん、あ、それでなんかそう、なんか見えてきたみたいな、そんな感じでしたね。池とか水とか鏡とかなんかいろいろいるっていうか見えるとか言いますもんね。うんうんうん、ねえ、はい、そうなんです、ね、だから普通の練習をするときとかも、実はこういう白い壁が私一番よく見えるんですよ。ああ、なるほどね。変なこう、はい、飾りっ気のない方が、ね。ない方が。はい。オーラの色もそうだし、誰か人が、ご先祖様がスーッと出てくるときも、いろいろなものの
が背景にあるとちょっと重なってしまってはっきり見えなかったりするのを、こう白い壁だとそこにしっかり映し出すというかな、出てきてくださるので、はい、できるだけ自分もこう白い壁を広く撮ってます。なるほどね。はい、ちなみにこの、あの、聞いていいものか分からないですけど、この水晶器はすごい高いものなんですか？よく質問されるんですけれども、実際にあの傷がなくて無色透明の、はい、これが本物の水晶だったら、百万ですね。そうですよね。ね、百万で。そうですね、百万。まさか百万の水晶をキャリーにガラガラ持ってはあるけない。ただあの水晶をこう溶かして丸くこう固めたものになります。うん、練り水晶だとか人工水晶とかっていう言い方もする、うん、またでもこういうのでガラス玉で見られてる方もいらっしゃいます。うん、うん、そうです。であのコップにお水を入れてでこう見るなんてこともできたりします。そこ、まあ、だからそのそもちろん水晶っていうこともあるのかもしれないですけど、うん、そういうのを映し出すものであれば、はい、見える方だったら、はい、うんうん、まあ何でもいいっていう方は変ですけど、そうです。あのブラックミラーっていうのは今度その黒い鏡というのかな、はい、それをで見るっていうこともあるし、またこういう白い紙にこう黒いこう墨かなんかでガーッと黒く塗ってでそれをこう見るっていう方もいらっしゃる。うん、昔の方も要はもう水晶をこう丸くするっていうその技術がない時代はもう古い時代はもうそれこそそういう自然の水であったりとか川とかそういうやっぱり湖に映るそのもので見てたっていうような時代もあるようですし、あくまでこうツールとしてあるだけで、まあ別に、まあ、もちろん水晶であることも大事なんでしょうけど、まあいろんなものでも、まあ極端な話ガラスのコップに水でもっていうね。そうですね。はい。なるほど。そうなんです。あと何かもし宣伝しておきたいことなどありましたら、大体そんなブログ、ツイッター、あとお店でやってますっていうところですかね。はいはい、あとあの毎週水曜日夜10時からなんですが、はいはい、FM ラジオ川越の方で、はい、泉ひかりの水晶球から見える世界というですね冠番組をやってます。へ水曜日の夜10時から45分まで、はい、でその中でもリスナーさんからのお便り、これ、うん、あの占ってくださいっていうようなお便りを読まさせていただいて番組の中で水晶球霊視を行って、でまた今みたいに書いたものを、ラジオアカウント、番組名と同じ泉光の水晶球から見える世界のツイッターアカウントの方に、今リアルタイムに放送中に今週はこれですよっていうふうにお届けして、でそれをラジオ聞きながら、これあこんなのが見えたんだへーみたいなそんな、はい、ラジオ番組もはい、やらさせていただいてます。ラジオはネットとかでも聞けるようなものですか？はい、あのアプリレディモやサイマルラジオを、はい、あのダウンロードしていただければあの、ね、あの全国からお聞きいただけます。はい、そこにこうちょっとお便りっていう か, なんかメールかなんかしてちょっとこれ占ってほしいんですけどみたいに、あ、はい、あのまたツイッターのアカウントの方にもあのお便りメールアドレス載せていたりとか、もちろんツイッターの DM の方でも、はい、あの受け取っておりますので、もしよかったら、じゃあそれでこう、はい、ラジオをやりながらこうちょっと面白いものをいくつかピックアップして、じゃあこれちょっとやってみましょうかみたいな感じでやってみて、そうですね、はい、でもう、まあ、私の人柄的にそんなにあのスピリチュアルっていう感じの人じゃないので、うん、まあ、あの本当にこうざっくりとリスナーさんから私に聞きたいこと、でもう全然占いとかスピリチュアルに関係ないこと、あの、カラオケのお箱は何番ですか、何が何ですかとか、天城越えですかね、なんて答えてきたりとか、もう全然占いとか関係ないような
こととかも、はい、答えております。じゃあ割とこう緩い感じの。全然緩い、ゆるゆるですね。なるほどね、カラオケの枠、はい、なるほど、ね、いやでもあの、ね、なんかほら水晶を見るとかっていう方だから、うん、こうちょっとちょっとね、なんかこう、おどろおどろしい方だったら、今日ね、僕初対面なので、どんな方なのかなと思ったら、すごいざっくばらんな、親しみやすい方。うん、もうちょっとね、ちょっとそう、神秘的な感じでやった方がいいのかもしれないですけど、まあまあ、どうしてもちょっとね、醸し出してしまうという。いやなんかそういうキャラはね、なんか相談しやすいですよね。うん、もう全然普通です。本当に普通です。うん、私自身ももう子供のことで悩むし、いろいろな経験してきたし、うん、はい、もう全然普通です。たまたまなんかちっちゃい時からそういう不思議なことがなんかこう身近にあって、ちょっと、うん、試しに遊んでたかなとか、もう逆にもうお友達が少なかったので、うん、本当に自然の中でそういう風に遊んだりしてましたね。じゃあもう占い歴って言ったらもう結構かなり長い。だからそうですね、一番最初に私が記憶にある中で、うん、こう気をつけてねって言った年齢が小学校のやっぱ低学年頃なんですよ。うん、よく一緒に帰ってる女の子、うんうん、とふっとなんかこうインコがその鳥かごからこう餌をあげる、ご飯をあげる小窓からニコちゃんがちょんちょんちょんと出てきて、タイミング悪く今度はお部屋の窓が開いてて、バタバタバタってこう羽ばたいていく姿が見えちゃったんですよ。ほー。でその時にあれなんでこんなの見えたんだろうと思いながら、友達にあのインコ飼ってるって、うん、でまあ割と私の昭和の時代って大体皆さんあの、うん、インコ飼ってたんですよ。確かに昔はなんかね、こうインコって割といましたよね。そうなのでインコ飼ってる、飼ってるよってそこまでは普通、はい、であなたのお部屋で飼ってるって聞いたら、うんそうと、なので、あ、じゃあ明日の朝お水とかご飯を変えるときにその小窓開けるとき、うん、とにかく気をつけるんだよと、うんうん、でじゃあ今度窓、お家の部屋の窓も絶対開けちゃダメだよと確認してから取り替えてあげてねって、うんうん、そしたらその子が、いやいやうちの子は、手乗りにしてるから、うんうん、大丈夫って言うんですよ、うんうん、ってじゃあそれもちゃんとお父さんとお母さんに確認した方がいいよって、本当に飛ぶか飛ばないか確認絶対してね、絶対してねって、気をつけてねって言ってバイバイってバイバイしたんですよ。ね、次の日ですよ、ランドセルしょって教室入ったら、はい、その子が泣いてるんですよ。ほう、もうそれ見た瞬間にだから言ったじゃんって、もうそこから私の口癖、もうだから言ったじゃんって、全く同じシチュエーションでちょんちょんちょんと出てきちゃったと同時に、お母さんが洗濯物を持ってバンと開けてしまって、そのままインコちゃんがまっすぐもう青空に向かって飛んでっちゃったっていうのを。なるほどね。そうなんですよ、そこが私の一番最初の、まあ、ある意味鑑定でしたかね。あ、じゃあそういうようなことが、あれなんか私わかるかもみたいな感じになってきて、ね、うん、そうですね、ふっとこう見えたものがもう本当にもうリアルにこの目で見てるような見え方、うんうん、があるので、あ、これはもう気をつけてって、うん、でもそれでもやっぱり自分の中で普通だったので、うんうんうん、大体みんな見えてるもんだと思ってたんですよ。なるほどね。そうだから高校生の時かな、高校生の時ぐらいになって、あれ見えてないのっていう。はー、そう、私が高校生の時にあのそれこそムーの雑誌がもうすごい、もう、はい、もうムーが愛読書みたいな、はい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 、で超能力だオーラだなんだっての、はい、オーラとオーラ、あ、これオーラって言うんだみたいな、うんうんうん、でその頃に、え、何それってなって、え、見えてないのっていう、うーん、で
高校が一クラスがすごく多かったんでしょ、人数が。うん、52人ぐらいいたかな。ほう、すごい。あのもう時代、時代、時代です、時代。で、で、52人かける3ぐらいの人数が部屋の中にいるんですよ。はい。変な話。はい。で、前が見えなくて、いつも私が見えない、見えないって言ってたら先生に、何か見えないんだって言って、いっぱい人がいすぎちゃって、いろんな色が見えすぎちゃって、見えないですっていう話になって、私ずっと前の方の席だったんです。何にも悪いことしてないのに。で、それで、あれ、見えてないのっていう話になって、で、じゃあ、見え方教えてあげるよって言って、お友達、元気がないオーラの子と、元気があまり余る女の子を呼んで、ちょっとここに手出してごらん、こうしてごらんって言って、今、ここから、オーラの色が出てくるからじっとここ見てるんだよってことをちょっとアドバイスしたら前の女の子たちが本当だーみたいな。へー。で、元気がない方のオーラの子と元気があり余るそのエネルギーをこう入れてあげて少しで整えるみたいな、そんなことを自然と遊びながらやってるような不思議ちゃんでした。あ、じゃあもう割と根っからな感じですね。ね、今思えばとんでもないことしたと思うんですよ。子供だったから、なんかね、そんな風に遊びながら普通にやってましたね。そうか、じゃあのクラスに一人ぐらいいるなんか知んないけど勘の鋭い子みたいな、ね、うん、そうですね。私の悪口はもうなんだろう、すぐ聞こえちゃうので何って。あの本当ラジオのチューニングをするように、はい、遠くにいる子が何か喋ってるのに、あ、その話を聞こうとか思うとチューニングを合わせるようにするとき、その子たちの会話だけが聞こえてきちゃうと、あ、私の話してるなと思ったら、何とか叫ぶと悪口が止まるんですよ。そういう意味ではあれですよね、まあ、なんていうかそのなんか生年月日を使って占うとか手相を見て占うとかっていうタイプの占い師じゃないんですよね、全然ね。だからね、いや、でも私はその歴史あるその戦術ってものをすごく大事に思っていて、はい、逆にそういうものってとなな私自身がねすごく現実的でこう見えても疑い深いんですよ。うん、でやっぱりなんでしょうね、目に見えないものって何の証も証拠もないじゃないですか。例えば今笠子さんに見たようなものであったとしても、でもその誕生日で見る占いであったりとか手相とかもちろんタロットとかもやはりそこには根拠があったり歴史的なそういった背景があったりするから、そうするとその自分の霊視的なものと合わせてみて答え合わせができるんですよ。なので、あで、あ、私が今こう見えてるものっていうものは間違いないんだっていう確認がお誕生日の占い、はい、タロットとかでも分かる。あ、そっか、だから自分がすごい見えてるからといって別にそっち使わないってことじゃなくて、それは逆になんていうか、うんうん、自分の答え合わせに使えるから組み合わせてやるんですね。そうです、そうなんです。はい、なのでそうなんです、占いのみでもちろん鑑定もするし、うんうん、で霊視であっても必要な部分としては占いの運勢を見てみたり、でそこに、まあ、あの霊視コースであれば、まあ、割合で言うとじゃあ1割占いをちょっと入れて、あとの9割はもうスピリチュアルな霊視だけでがっつりとっていう。ほう、なので、はい、うん、そこはやっぱりこう両方のいいところ、うん、素晴らしいところを合わせて必要な鑑定を、ね、はい、お届けしてます。うん、そう、いやー、でもしかしすごいですね。もう小学生でインコが。いやー、いや、今日はあの突然のお願いにもかかわらず。いや、とんでもないです。いや、でもこれちょっと面白いですね、これね。うん。これちょっと面白い。じゃあ、まあ、本当にこれだけじゃなくて、その、霊視コースとか、こう占いを入れたコースとかいろいろ、はい、もちろんやってます、うん。なるほどね。その辺はあのホームページに結構細かくメニュー出てましたよね。あ、ホームページかブログにね。はい、うん、ブログもそうだし、魔女メゾンの方の各占い館、はい、占い館のホームページにも、はい、出ておりますので。ありがとうございます。じゃあちょっとこれでこのままですね、
はい、そのまま YouTube に上げたいと思います。よろしくお願いします。じゃあ改めまして今日はどうもありがとうございました。はい、とんでもないです。ありがとうございます。泉ひかりでした。はい、ありがとうございます。はい、失礼します。